やってるわ。頑張れ。なんか喋りかけていいね。頭回らんねえ。まあ、何の用意？これ今日でちょっと東京、あ、今日でねちょっと大阪離れるんで、そのための用意していってるんですけど、何の用意からしていくのかね。今日大阪最終日なんで、今からは新幹線乗って東京に旅立つんで、シティボーイになるんで、寂しいなけど、なんかこうやって用意してたら、あの、切なくなってくる。うわ、ダンはいらんか。ダンいると思う。いるな。いる？いるやろ。こんな暑いのに。寒いか。東京寒そうやしな。東京のやつらも寒そうやし。そんな変わらんて。大阪も東京も。黙っとけ、お前東京知らんやろ。行ったことないくせに。あるわ。楽しいな。楽しみに向かって話して。だからお前、そういうこと言うなって、お前。アホか。マジ何の用意したらいいか分かれへん。言ってお前、あの、東京最終日が一番、大阪最終日が一番散らかってるっていう。写してこれ。散らかり方えぐい。普通、片付いとかなあかん状況で、あと15分くらいしかも出発やし。余計分からへん、何したらいいか。いると思う。いらん。いらんか。ちょっと女の子見つけたら捕まえなあかんよ。東京で。東京で。東京やったら女の子見つけて捕まえても犯罪なのなし。急に。手錠持ってた。よし、じゃあとりあえず用意完了するまで行ってますか。じゃあね。はい、じゃあね、ちょっと今用意終わって、今車乗ってね、今から家族がちょっと送ってくれるみたいなんで、はい、送ってもらって新大阪からね、東京に旅立ちたいと思います。ああ、愛ちゃんも寂しがってるわ。愛ちゃん寂しいな。泣いてるわ。珍しく泣いてる。やっぱね、妹もなんか寂しいらしいんでね、はい、やっぱ僕のこと大好きなんすよね。それもあの伝わってくるんすけど。じゃあね、愛ちゃんありがとう。12年間くらい。12歳やろ今お前。11歳か。じゃあね、愛ちゃん、サッカーできるやん、お前の年で。マチョ、今までありがとう。お疲れ様です。お疲れ様でした。はい、じゃあ新大阪向かっていきます。はい、それで食べていきたいと思います。あー、もう別れやな。もう別れっすね。はい、もう別れですね。頑張るね。頑張れよ、お前も大阪で。頑張れ。落とすの？頑張れよ。まあ、それどうやって持っていく？頑張って。うん、頑張ろう。これ？これはこうやって持っていくしかない。ゴミと間違えられるんじゃない？間違えたらもう別やってます。ゴミじゃないって書いておき。ゴミじゃないって書いておき。ゴミに見えへんやろ。見えるやろ。ゴミとかいうやつ失礼やん。ゴムだって書いてるじゃん。名前ちぎれたんが一番辛い。どうにもできんな。いや、もう仕方ない、これで行くしかない。絶対ちぎれる。じゃあ、それじゃあ最後みんなお疲れ。バイバイ。頑張るよ。マッチョ。じゃあ今からね、旅立ちたいと思います。また見てるわ。バイバイ。めっちゃ映ってる。よし、じゃあ行くか。新たなスタートやな。どうすか。いや、まあまあまあ、やれるだけのことやって。まあ、お前との相性が合うかが一番心配な。いや、まあ鬱陶しいから。生活面はほんまにお前その辺にゴミ捨てるし、ションベンは立ってするし、お前のそのブツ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 言うのが喧嘩の原因になるから、お前が気づいてくれたらいける。まあ、ちゃんとな、新幹線の席はバラバラに取ったからな。それでもお前とはせめて新幹線だけは違う席に取らせて頼むわ。仲悪いよ。よし、じゃあ行こう。
しな。仲悪いけど、まあ、仲いい風にしとこって。ここで二つは。さすがに。新幹線の中でもストレス溜まるわ。頑張るか。頑張る。で東京タワー真っ暗やね。ここまで40分かけて走ってきたし、真っ暗だるいって。これ撮るためだけに頑張ります。バイバーイ。